どうもー、みつでございまーす。今回は、放送大学悟りの2科目っていうことで話していきまーす。他にもね、社会問題とか、検証に当選しましたとか、いろんなテーマで話していくんですけども、チャンネルの再生リストに分かりやすく分類されてますので、再生リスト上のね、この動画も一回チェックしてみてください。あとこのチャンネルはですね、僕が実際に体験したことを中心に話しておりますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それじゃあね、話していくんですけどもね。まあちょっとこの科目だよっていうことでね、テキストっていうかな。まあそういうののこう表紙だけなら、見せても大丈夫だと思うんでね。まあ宣伝にもなりますしね。ちょっと、いろいろこう話していこうかなと思うんですけどね。まあこれ、悟りの2科目って、どういうことかっていうとね、まあ僕の場合だと、放送大学をね、卒業しようっていう風な気持ちは、特に持ってはいないんですよ。でね、まあ自分が地元の大学を出てるっていうことも、まああるんですけども、やっぱりね、自分の学生時代を振り返ってみても、なんかものすごくこう暗記してたなって思うんですよね。でも今になってみると暗記したことってまあほとんど役に立たないことが多いじゃないですか。まあだからね、もちろん大学卒業のね資格が欲しいっていう方は必要っていう方はもちろんそれはまあ僕も持ってますしね、大卒の資格それはいいんですけども、そこから離れてね、自由な、なんていうのかな、考え、行動でね、自分が興味を持ったものをね、こう、履修すると。まあ、そういう立場に立って、まあ、ある意味でね、この勉強に対して、学校に対して悟りを開くと、どういう科目をね、取るのかっていう、まあ、僕が所属してるのは、まあ、心理と教育コースかな。まあ、それなんですけども、まあちょっとそことは関係ない科目を取ったよっていうことでね、紹介していこうと思うんですけどね。一つ目が、イス・クラフツ文化の社会経済学、まあ2020っていうやつなんですよ。まあこれね、オンライン科目なんですけども、まあこれね、表紙だけは別に見せて大丈夫と思うんでね、こういう形で、テキストは、ないんですよ。まあ、オンライン科目なんでね。こう、動画を見ながら、こう、なんていうの？試験をやっていく。まあ、あと最後に、レポートがあるんですけどね。で、この科目はね、まあ、椅子について、まあ、椅子の歴史についてね、学んでいくっていう科目なんですけども、なんでね、これ僕この科目興味持ったかっていうと、宮城県にね、上町っていうところがあるんですよ。まあ、仙台から、まあ、ちょっと北ですね。仙台から北に行くとね、大崎市ってあるんですけども、まあ、仙台がここだとしたら、まあ、大崎市がこの辺でね。まあ、その西側っていうのかな。まあ、そこが上町っていうところなんですけど、そこにね、いろんなこう、家具とか、椅子の修理するお店があるんですよ。で、そこにこう、なんていうのかな、こう、いろんな椅子がね、まあ、もちろん使ってた、まあ、中古って言ったらいいのかな。まあ、そういう椅子があったりしてね。まあ、非常になんかこう、修理とか椅子に対して、興味深いなって思ってたんで、それで撮ったんですけどもね、この科目は本当にすごくいい科目ですね。で、椅子ってね、まあ、もともとね、まあ、古代エジプトからこう、壁画に残ってるとかね、まあいろんなことあるんですけども、椅子の歴史はもちろんのことね、椅子がこうあることによって、まあこれ椅子としたらね、まあこういうのがあることによって、そこにね、人が集まってくるとか、まあそういうようなね、いろんなこう、社会的な要素っていうのもあるので、ぜひですね、この椅子クラフツ文化の、社会経済学ね、坂井元志先生がね、担当している科目なんですけども、まあ、あと坂井先生ね、5本もいろいろ出されていて、まあ、例えばね、こういう本であったりとかね、まあ、こういう、まあ、こういうのもちょっとね、下の方にリンク貼っておくんで、
ぜひですね、椅子見るだけでも楽しいですし、いろんなね、こうなんていうのかな、どういう気持ちで椅子を作ってるとかね、まあいろんなところ、そういうところを、ぜひ、読んでみるといいかなと思うんですけども、まああと僕ね、大学卒業してるっていうことを言ったと思うんですけど、もう一科目がね、これなんですよ。日本の教職論。これ、まあ学校の先生っていうのはね、まあどういう仕組みになってるのかっていうね、まあそういう興味があったので、これまあ日本の教職論、2022なんですけどね。まあこれもですね、おすすめですね、やっぱり。で、僕ね、やっぱりさっきも言いましたけど、今振り返ってみるとね、学校って本当に暗記ばっかりしててね、勉強した内容ってあんまり役立ってないなっていうのが正直なところなんですよね。で、まあやっぱり学校ってね、どうしてもこう集団で生活して、まあこういうことをやっちゃダメ、ああいうことをやっちゃダメとかね、やっぱりこう一つの方向をまあ向いていく人をね、まあたくさん作るためにまああるんじゃないかなって、まあ今振り返ってみればまあそういうふうに思うんですよね。まあもちろんね、小学校の時に楽しかった思い出とかね、まあそういうのもあるんですけども、まあ今となったらやっぱりね、学校ってこう元々はまあなかったものですからね、まあそういう意図を持ってやっぱ作られたものなんだろうなっていうふうにね、思っているんですけども、まあ自分はね、大学生ではあるんですけど、卒業にね、縛られるとか、何かその学校でどうしてもね、資格を取んなきゃいけないとか、まあそういうことからは僕すごく自由になってるんで、なんかこうとにかく大学にね、放送大学の宮城のね、そこに行くとかね、建物、まああとは学生の立場を使ってね、学割を使うとか、あと僕なんかね、やっぱり当然地元の大学行ってた時は、単位取んなきゃいけない、卒業しなきゃいけないっていう、まあもちろんそういう気持ちで通ってたんでね。で、この放送大学に関しては、僕はね、まず10年間在籍できるんで、10年間在籍してね、この、まあ追い出されるって言ったらあれですけど、まあ、一旦退学になる。まあこれもちょっと一つの経験なんで、これもちょっと経験してみたいかなって思ってるんですよ。で、まあ10年在籍してね、まあ一回退学というか、まあ出たら、また入れるんですよね。前科履修生かな。それでね。で、次はまあ6年になるんですけども、まあ、この、いわゆるね、単位取んなきゃいけないとか、卒業しなきゃいけないとか、まあそういうのからね、自由になって、この、何か心理学に興味あるから心理学の資格取んなきゃいけないとかね、自由になったら、まあ今現状ではね、椅子クラフツ文化の社会経済学、椅子の歴史とかね、椅子の写真見たり、実際に椅子を見に行って触ったりとか、まあ、あとはその椅子を媒介とした、こう社会の構築とかね、まあ、あと自分はね、もう学校は卒業しましたけど、学校の先生のね、こう勉強する仕組みというかな、そういうのはどういうふうになってるのかなと、最終的にはちょっとそういうところにね、行き着いたという形ですね。まあまたね、今紹介した2つも、まあ、おそらく単位は取れてるとは思うんですけども、まあまたね、次の履修のタイミングになったんで、まあ自由になった僕がね、卒業とか資格っていうものからこうなんていうのかな、とらわれないで、また興味を持った科目をね、登録してみたいと思います。また何かあったらね、その科目も紹介してみたいと思います。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあねー、バイバーイ。そんな感じでね、また紹介していきます。バイバーイ。